不足が83人と、過去最多であるということがね、これ明らかになっている、そういう状況があります。83人って言ったらね、大変ですね。しかもね、3、4人を年齢をね、65歳まで延長したということですけどね、結局みんな60歳でね、先生方辞めてしまう。だからね、60歳で定年になった先生をね、1回延長すると。だから結局辞めちゃうんですよ。若い先生は来ないし、じゃあね、年配の先生もいつかないと。すごいことになってるんですよ。ね、これは別に、山梨県だけじゃない、ね。まあ、広島県だってね、それはもう大して、ね、状況は変わりません。はい。まあでも、たまたまね、山梨のことがね、ニュースになって流れてるだけでね。これはね、うん、まあなんでこんなことになっちゃうかって。ね。まあ60歳のね、退職者の方。ね。60歳の退職した先生。じゃあ60歳、ね、一体定年退職してね、じゃあまたね、現場に、ね、続けて再任をされても、給料がガタンと下がるわけですよ。ね、3割、4割下がったりするんですね。それやってられるかって話ですよ。やってられませんよね。青臭くて。バカでもない限りね、やってられません、本当にって話です。本当ね。いやいやいや、ね。しんどいですよ、今のね、学校。ね。それをね、じゃあね、同じ給料じゃなくてね、3割、給料が減って、それでやるっていうのはね、難しいですよね、そりゃ、うん。よっぽどね、ボランティア精神でもない限り無理ですよ。でもね、ボランティア精神だけじゃできませんからね、世の中。うん、まあ、それこそね、うん、お金いくらでもね、アルバイト先までありますしね、はっきり。まあ、年金もね、今60万しに行かないと出ませんから ね、もう大変ですよ、ね。じゃあね、うん、しんどいね、思いしてね、っていうことですよね。割に合わないことはしませんよね、うん。もちろんね、そんな状況をね、若い先生が見たらね、やっぱりね、やめとこうかって話にもなるしね。だからどっちもね、使い捨てと。ね、どっちも使い捨て。ね、若い先生も年配の先生も。希望もありゃしないですよね、うん。結局ね、若い先生も集まらない。ね、こんなことでやっぱりね、日本国の、ね、将来はね、危ういですよ。うん、やっぱりね、まあ本当にね、先進国の中でね、最も国にね、教育をお金出してないのが日本ですよね。教育こそ国のもとですからね。だから学ぶ気があればね、借金せずに大学まで無償まで行ける社会というのはやっぱり理想ですよね。でね、あと日本の場合、奨学金中でもね、学生ローンですからね、これは奨学金に特製例でね、返済を免除、ね、そしてね、教員のね、待遇を大幅改善と、ね、教育現場の人員をね、大幅に増やすということがね、大事だということでね、まあ、私はこういうことでね、やっぱりね、令和新選組をね、推すわけであります。まあね、お金持ちの家庭でもね、うん、それこそね、親がね、で意見が異なるときありますよ、子供本人とね。まあ、そのときにね、教育が無償であればね、親と喧嘩してでもね、まあ、家を出てでもね、極端な話ね。うん、ねそれこそね、なんとかアルバイトしながらね、卒業っていうのもできますから ね、無償であればね。うん、まあ、そういうことをね、やっぱりね、してね、いかにはいかんと思いますよ。うん、やっぱりね、教育は無償、そしてね、思い切ってね、やっぱりね、小中高、そういったところをね、やっぱり学校の先生は増やしていくと、いうふうにしていかないとね、こんな厳しいね、労働でね、しかもね、お金はね、給料は減る、じゃあね、再任をね、先生も集まらないと、悪循環になっちゃいますからね。まあ、ほんとね。でね、だからってね、じゃあ教育にお金を出すからってね、またね、高齢者をね、叩きゃいいってもんでもなくってね、だからね、高齢者向けのね、じゃあ介護とか医療も大事なんです。だから両方でね、やっぱりね、お金はね、だからお金が回ればいいわけですからね、お金が回ればね、じゃあね、いわゆるお金持ちの人たちだってね、商売がね、もう繁盛するわけですから。まあ、そういったところも含めてね、待遇改善ね、全体を底上げするという意味でもね、経済全体を底上げするという意味でも、ね、
待遇改善というのもね、ぜひね、市民、県民、国民の皆様、ぜひね、ご理解いただければね、幸いでございます。ね、令和新選組ね、地方のね、庶民の皆、ね、応援するということですね。そしてね、全体をね、経済を底上げする。ね、令和新選組、ね、国政ではね、私はね、ここをね、応援していきたいというふうに、思い次第でございます。最後までご視聴ご清聴誠にありがとうございました。ね、明日はね、私も労働組合の、ね、大会で、まあ、教職員ではないんですけどね、保育現場とかの先生もね、入ってる組合なんでね、ぜひね、本当ね、労働組合と政治、両方ね、両輪でね、引き上げていくということをね、ぜひね、やっていきたいと思います。それでは皆さん、最後までご視聴ありがとうございました。